さて、昨日から泊まっているホテルです。桃園大覇王ホテルと読むんでしょうかね。いやー、でももう帰りたい。こんなところ帰りたい。窓は今開いてないんですけど、隙間も全部閉じたつもりなんですが、外の音がすごい。よーく聞こえる。バイクのね、ピピピピピピがね、もううるさい。とにかくうるさい。して、俺がね、もうね、床がね、とにかく掃除してんのかっていうぐらい汚い。なんだかいろんなものが落ちてる。汚ねえな。掃除機もしかけないんかね。汚い汚い、ほんと汚い。いろんなものが欲しい。使った覚えがない用事とかね。とにかくもう汚い。で、テレビの下。冷蔵庫ないんだよね。ここも冷蔵庫ないし。ここもなんだか汚ねえな、これ。なにこれ。なんなんだよ、もう。汚ねえ、汚ねえ、汚ねえ。で、もうやっぱり冷蔵庫はない。なんだ、冷たいものは全然飲めねえじゃねえかな。で、風呂場にやってくると、まあ、トイレはまあ汚くはないけどね。汚くはないけど、なんだこれ。もう修理もせずにほったらかし。ここもなんだか壊れてんのかゴミなのかわかんないけど、なんか汚い。ここはシャワールーム。俺がね、シャワーが使いにくい。俺がグラグラ、グラングラン、おじぎ、すぐおじぎ、すぐくれる。どうやってシャワー使えるんだ、これ。こうやって押さえながら、向こうに立てかけながら使うしかねえじゃん。で、打者はピーってくるよね。なんだこのシャワーじゃ。帰りたいよ、このところ。で、このホテルいくらかといえば、138元です。138元？日本円でいくらだこれ。とにかく帰りたい。以上。